久しぶりです。どうしよう、緊張してる。なんかみんな私のこと覚えてるのかな。たまに不安になる。人見知りですか？はい。なんかメンバーにも人見知りしちゃいました。この感覚がわかるかわかんないんですけど、親戚に会うのって1年に1回とかだったりするじゃないですか。いとこと会ったりとかって、その時も全く私話せないんですよ。なんかもし2日間あったらちょっと話してその取り戻せるんですけど、半年でも空くと話せなくなっちゃうんですよね。わかるって書いてる。やっぱそうですよね。なんかメンバーは家族よりも結構合ってるので大丈夫だろうと思ったんですけど、みんながすごい優しいので話しかけてくれるのですごく助かって、なんか未だに自分からはなかなか話しに行けなくて、ひかりちゃんと話しましたよ。昨日もひかりちゃんが来てくれました。結構なんだろう、この休みの期間とかも連絡してくれてました。リコは好きあらば来る。結構好きあらば来るね。なんか LINE とかも毎日送ってきてくれてますね。この休業期間も多分一番合ってたんじゃないかな。なんか来るたびに来ると思ってましたみたいな聞いてきて、若干重め。嫌ですかって聞かれるけど、なんか結構話しかけてくれるのに助かってるので、なので嫌じゃないよって言ってます。みーちゃんとりかちゃん似てる。本当？嬉しい。リーのソニアどうだった？リコのソニア1日目も2日目も見ました。配信で見ました。なんか多分バックスライブのオリエンテーションとかあった日にソニアのセンターやりますっていう連絡が来てて、私もなんかリコにいつかソニアのセンターしてほしいなと思ってたのね。すごい嬉しくて、配信見てなんかすごい似合っててリコに、なんか可愛かったですね。なんかリコの曲って感じがしました。リコちゃんとのニットいつか期待してますね。私もやりたいんですよね、リコとユニット。ひかりちゃんともやりたい。